はい、こんにちは、電気マンです。今日は業務用のエアコン、ガス圧の点検、補充イコール、溶接箇所の手直しですね、に来てます。本日早朝にも限らず31.5度、マークしております。低圧側が今、コンマ8.3、コンマ8.3ですね。規定圧の6回1メガパスカルに、の範囲に来てます。正常値になってきたような感じがします。早朝今日はね、4時半から動いております。真空引きしてから、ガスの補充、充填をするまでですね。はい、早朝から電気マンは頑張って、働いております。工具の紹介しましょう。真空ポンプですね、真空ゲージで、またこれが電子係ですね、電子メーターですね。でいろいろガスを、おのおの補充していって、今この段階で低圧も冷たくなってるんでいけるかな。はい、これで、様子見ていただこうと思います。大きいエアコンです。以上です。